はい、こんにちは、みぽたぽたです。はい、今日は動画とかインスタとかで前髪の作り方を知りたいってよく言ってもらえるので、前髪の巻き方というか、私の前髪がどうやってできているかっていうのを今日は紹介していこうと思います。はい、じゃあそれではどうぞ。はい、まず前髪は朝起きた時からこっちにピンで留めておきます。こんな感じで、でこれで過ごすの、これで過ごしてて、でセットするって時にこう外すんです。はい、こんな感じ。結構前髪の長さはね、もう伸びてるんですけど、目にちょっとかかるぐらいかな。いつも自分で切ってます。昔前髪良かったんですけど、シースルーパッツンですかね、私は。じゃあやっていきます。まず使うのはこのストレートアイロンです。これはね、サロニアの白色、これ可愛くて普通になんかドンキで買っちゃった。温度は結構いつもノリやねんけど、だいたい180度でやってます。温まったのでやっていきます。この前髪全部をまとめてこう熱を通します。スッと、でもちょっと丸みを帯びる感じ、なんか丸すぎずシュッて、なんか顔でね、顔でってする。ちょっと長いとこがあるので、そこを取ってこうだけで巻きます。長さはこの眉毛と目の間でまっすぐ揃えたらいい感じになります。じゃあこの前髪に束感をつけていきたいと思うんですけど、こちらプロダクトのヘアワックス、こちらを使いたいと思います。ちょっと割れてるんですけどね、これ買った日に落とした。やばくないこれ、ほら割れてる。はい、本当に3、4回目ぐらい買ったの。もうこれずっと愛用してるんですけど、これは束感を作りやすいっていうのもあるし、あとは濡れ髪でちょっとオフェロ感を出せるっていうワックスでございます。匂いもね、めっちゃグレープフルーツかレモンかなんかそっち系の柑橘系の匂いするから、めっちゃいいです。優秀だよ。オーガニックなんかな、あ、オーガニックだ、オーガニックです。じゃあこれを、まあこれぐらいかな、うん、まあ程よいくらい。これなんて1円玉の4分の2ぐらい。わかんない、これぐらい取って、手でこれをオイルっぽくします。ほらテカテカ。で前髪をビーってつけちゃいます。で、つけたら、このまま、広げる。結構私、長い髪がなんか出てくるタイプで、なんかよくわかんないんですけど、こんな感じに広げます。でもちょっとみっぽ、今前髪長いわ。やりにくい。こうやってつまんだらいい感じの束感ができるので、やってみてほしいな。ビーってしたらまっすぐなるから。はい、できました。出来上がりはシースルーパッツン風かな。でも多分どっちかというと、どうなんだろう、パッツンではないのかわかんないけど、こんな感じです。一番こだわってるのはこの隙間、ちょっと濡れ髪風の前髪にしてます。で、時々なんかね、こう分けるだけでちょっと雰囲気が変わるから、こう分ける時もあります。で、あとはなんかここをね、こう半分ぐらい取って、ここで可愛いピン留めとか留めたらすごい
顔がでも明るく見えるシースルーだから、ちょっとピン止めを持ってきたんですけど例えばね、なんか顔をなんかいつもより明るく見せたいなって思ったら、こういうピンとかを使ってこう半分ぐらいかな、前髪のをこう止めちゃう、止めちゃって、でも残りの前髪はさっきと同じ風にシースルーパッツンっぽくしてもよりシースルーになるから、これだからこれもおすすめかも。時々この前髪もします。はい、こんな感じでした。完成です。はい、ということで今日は前髪の作り方を紹介いたしました。イエイ。前髪の作るのさ、ずっと下手で、まあ、今もそんな上手くないしちょっと苦手なタイプだったんですけど、結構研究してやります。このプロダクトが本当におすすめだから使ってほしい、みんな。これなんか紫とかのやつもあるし、ちょっと気になるから、 N って書いてるワックスとか、多分ワックスによってなんか変わるんじゃないかなって思うから、うん、ちょっといろいろ研究してまた紹介できたらいいなって思います。まあ、とりあえずね、ミポの最近の前髪はこんな感じで作ってます。みんなよかったら真似してください。いいなと思ったらでいいよはい、ミポのピン止めやばいよ、これ種類めっちゃある。え、まだつけんのかいって思ってる？もうこれで終わるわじゃん。え、どう？原宿って感じ。はい、じゃあ以上でもう終わりますね。うん、じゃあみんなこれも真似していいよ。バイバーイ